旬の白菜ですが、どんな食材にも相性がいいので冬は積極的に取りたいですよね。白菜の旬なんですが、いつ頃になりますか？はい、11月から2月頃が旬です。それでは美味しい白菜の見分け方を教えていただけますか？はい、芯の部分が500円玉ぐらいの大きさが中心にあって、持った時に重みがあって、カットされているものを選ぶ時は断面があまりデコボコしていなくてツヤがあるものを選ぶといいと思います。この葉っぱの間にも隙間がなるべくないものを選ぶといいみたいですね。はい、それでは保存方法を教えていただけますか？はい、白菜の芯の部分に切り込みを入れます。こうすることで葉の成長が止まるので芯の部分をカットしておくといいです。あとは新聞紙やキッチンペーパーに包んで冷たい涼しい場所で保存するといいと思います。白菜は日持ちがいい野菜としても知られているので、冬の間は皆さんもぜひ積極的に取ってください。次回は白菜を使ったグリル料理、アンチョビとバターソースです。お楽しみになさってください。